ズさんと会うと、なんだろう、もう無邪気な自分になれるのと、うん、元気が出る。まあね、本当に僕としてはなんだろう、お兄ちゃんというところもありますけども、まあそれ以上に選手としてもすごいリスペクトしてて、なんかこの年までやってるからすごいという以上に、やっぱそれだけの意志を持って生きてるね、これは本当にすごい。でだからこそなんだろう、カズさんがどこに行っても応援したいし、ね、今年もぜひともカズさんの試合を見に行きたいなと。もうちょっとこれカズさんの試合、ね、見に行きながら、ね、放送したいね。そこでカズさんが点取ったなんてね、なったらもう最高で、こうそこから日本物をお届けというか、ね、そしたらカズナイト、本当ですね。ちょっとこれね、説明したいんだけど、ちょっとなかなか説明しづらいな。勉強会みたいな感じなんですか。いやー、カズナイトはカズさんが、何時間にもわたって歌って踊ってるだけなんですけど、ディナーショーみたいにみんなでそこで、まあ、カズさんの後ろで踊ってるやつらもいれば、はい、まあ、僕なんかはずっとそれを見て笑って飲んでるだけなんです。飲んでるだけなんです。何時間もじゃ飲んでる。いや、もう何時間も本当に、まあ、あの人酒も強いわ、しかもなぜか着替えを持ってて、はい、着替えて踊りまくる、ね、すごい。衣装みたいにして着替えるって、すごいの。本当にカズナイト、カズナイトっていうので、多分ね、ある界隈の人たちはカズナイトが今日ある、今日あるっていう、そうなんです。ざわつくぐらいカズナイトはもうこれもでも一般の方に公にしてないものですよ。いやー、すごいんだよね。わー、みんなでもカズナイトがあると、なんか今日は祭りがあると思うぐらいの感覚で。じゃあぜひ今年カズさんがこうプレーして横浜 FC 応援したいね、したいですね。ちょっと、うん、カズさんをぜひ、うん、ね、うん、やっぱね、カズさんが盛り上がらないと J リーグも盛り上がらないから、ね、頑張ってもらいましょう。はい、見守りましょう。そしてぜひ応援メッセージなどもね、カズさんへの応援メッセージもいただきましたら、ヒデさんがちゃんとそれを持って伝言しますので。いや、ちゃんとガラケーで伝えます、はい、番組 のウェブサイトのメッセージトゥスタジオからぜひ送ってください。さあ、まだまだ暑さがね、このヒデさんとカズさんのこのトークの後の暑さがまだ残ってますが、今夜はこの辺りでお開きです。ナビゲーターはレイチェルちゃんと中田秀俊でした。 Bye for now。 Voices from 日本物。 This program was brought to you by